こんにちは。モテる男になりたいですね。花良馬さん、いい動画を送ってくださいました。今回の花良馬さんの動画ね、私のね、思ってるのとほぼ一緒ですよ。たまたま身長が高くなった人はいると思うんですよ。その方はね、身長がない方に比べて楽にモテることはできるでしょう。でも、自分が身長が例えばね、女性の理想とする175センチとか、星野源さんみたいな見てくれがないというところで、腐ってね、何もしなくてもいいとかね、で落ちぶれていく、そんな人果たしてチャンスあるでしょうかっていう、その問いかけなんですよ。身長がなくったって稼げりゃモテますよ、稼ぐってのはね、いわゆるね、なんで稼げるかってことを分解すると分かるんですよ。それはね、稼ぐ人ってのは問題解決をしてるんですよ。誰かの悩みに寄り添ってその問題を解決したから、ありがとうねっていう風な形でお金がもらえてるんですよ。だから稼げる人って愛する人の問題解決もしてくれる人なんですよ。ひいて言えばですね、自分の身長が低いんだけどモテたいんだけどなっていう自分の問題解決もするんですよ。だから稼ぐ人ってむちゃくちゃポテンシャルも高いですし、それからそれを現実化するわけなんですよね。だからシンプルに稼げる人ってモテる人なんですよ。モテない人って稼げてないんですよ。で逆にですね、稼げてないのにモテてる人って女の人がかわいそうですね。ある時夢から覚めますよ。その時には女性がね、もう取り返しのつかない年齢になってる可能性があります。いや、気をつけた方がいいですよ、これは。稼げることって絶対であり最低ランクだと思います。それは後でね、マンモス理論っていう速稼塾の中の、これはね、マスターマインドプログラムの中に入ってるんですけども、これをちょっとお話して締めさせてもらいます。まずですね、お金が稼げる、お金があるってことは何なのかっていうと、安全を買うことができるんですよ。家族を守るための、これはね、愛情でありパワーなんですよ。お金がなければアルソックの月に3980円だって払えないでしょ。金庫だって買えないですよね。どうやって愛する人を守ってあげるんですかってことになります。だからお金を稼ぐっていうのは2つの意味があって、もっと意味がありますけどね。まずは誰かの問題解決をしたからお礼でお金がもらえているっていう、問題解決の能力が数字になったのが預金残高なんですよ。あとその預金残高を持って自分のディフェンス、これをね、固めていくことができるんですよ。お金がなければ自分の身を守ることもできない。それこそですね、美味しいもの、健康なものを買うことすらできないんですよ。もう水もガスも電気も買えないですよね。そこまで来ちゃうんですよ。だからお金があればあるほど防御力が高まっていくし、場合によっては人を雇って自分を守るってこともできるんですよね。警備の会社の人を個人で雇ってる人っていますからね。で、あとお金が稼げる人って賢いんですよ。身長がないぞ、自分のメリットがもしかしたらないかもしれない、だったらどうしようかなっていう賢さに変えていけるんですよ。だからすごく大事なことだと思います。そしてこれは精神論になってきますけども、私はね、男の見栄とか張ったりってすごく大事だと思うんですよ。でも大事なのは見栄や張ったり止まりじゃなくって、自分の張った見栄とかね、自分の吐いた張ったりに自分を追いつかせようとする、その謙虚さというか、努力さというかね、負けん気っていうやつですかね。それが必要なんじゃないかなと思います。で、あとはね、身長が180センチない、175センチない、そのぐらいでビビるなって話なんですよ。自分にデメリットがあるから何だってんだと。じゃあデメリットが気にならないぐらいの自分の特質とかメリットをどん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 伸ばしていけばいい話なんですよ。そしたらね、無視できない存在になるんですよ。まずそれをやってからやれってことですよね。YouTube、顔出しできない人っていますよね。何そのぐらいでビビってんだって話ですよ。この勇気に対しても、YouTube でしっかりと自分の身を晒してる人と、いや YouTube ちょっとね、自分の顔がバレたらやばいんだよねっていう人と、どっちが魅力的なんですかってことを考えたら明らかですよね。モテない人は YouTube に躊躇しますよ。そうじゃない方もいますよ、もちろん。私は全体的な像で言ってますからね。ということなんで、花良馬さんね、すごくいいんじゃないですかね。今回の動画とても共感しましたし、まるでね、私の思ってることをそのまま言ったんじゃないかなっていうぐらい、やっぱね、気が合いますね。ではですね、マンモス理論のことについてちょっとお話します。これは速稼塾のマスターマインドプログラムに入ってるんですけども、これ合宿でもお話するんですよ。私たちは本当に弱い存在なのか、私たちは本当は強い存在なんだってことなんですよ。なんでそれが言えるかっていうと、私たちの祖先っていうのは石器時代ね、食べるか食べないかってことをかけて、みんなでね、協力して男たちは自分の家族を洞穴に隠しといてね、男たちでみんなでね、チームを組んで知恵を絞って、巨大な何百キロもあるマンモス、何トンもあるマンモスに立ち向かっていったんですよ。そしてそのマンモスを打ち倒して肉を持って帰るんですよね。で、このマンモスに立ち向かっていく男たちはどうなったと思います？
多分20人とか30人がかりでマンモスに立ち向かっていったでしょう。武器っていうのは頼りないこの木の棒の先に自分で磨いたね石をこうやってかたどったものですよ。そんな頼りないね槍みたいな槍じゃないよな、そんなもので行くわけですよ。こんなものに向かっていくんですよ。さすがに20人30人がかりでも半分ぐらいの人はもうマンモスに踏みつぶされて死んだでしょうね。そしてある人は手足を失ったり半身不随になったりとかして、そのまんま、放置されたかもしれません。そして5体満足で肉を持ち帰った数名の男たちが自分の家族を養い、私たちはそのね子孫なわけですよ。基本的にはものすごく野獣でパワフルで強くで勝ち残ってきた種族なんですよ。私たちは誰一人ですよ、誰一人余すことなく強者なんですよ。だから自信を持って勇気を振り出して、私たちはそういったマンモスも打ち倒してきたそういった先人たちの子供なんだというふうなね誇りを思い出してほしいなと思います。これは遺伝子レベルで書かれてると思います。だってマンモスに殺されちゃったようなやつとかマンモスに立ち向かっていけないようなやつは今生き残ってないんですよ。一人も生き残ってないんですよ。だから今いるね男たち、特に男たちに言いたい、戦う力は必ず備わってます。だからねビビらないでほしいなと思います。時には男が群れになってね、そして立ち向かっていく協力すること、そういうことも忘れてほしくないなと思います。場合によってはみんなでね集団お見合いじゃないけども、もうどうしても勇気が出ないんだったら何人かで合コンしましょうよって話なのがあるんじゃないですかね、合コンでなんかね3人とか5人で、3対3とかね5対5で合コンやれば、ちょっとは場数踏めるでしょうってことですよね。で YouTube も1人で出るのが怖かったら、3人とか5人でドーンと同時に出ればいいんじゃないですか。ということで勇気の出ない方は私のズーム対談の方から始めてもいいんじゃないですかね。ではいってらっしゃい。